白いブランコを歌ってみたいと思います。じゃあお願いします。コーダのところから飛ぶとこ分かりましたでしょうか。3番ですね、右ページ。一人で揺れてみようかしらと、そこで、そのちょっと切れているところですね、2段下の遠いあの日の白いに飛びますね。ちょっとそこをもう一回確認しましょう。あと楽譜訂正したところ大丈夫でしょうか。こんな感じになりますね。じゃあ右側のページの3番の歌詞でコーダル、2コーダル飛んでみますね。じゃあそこから1、2、3、4、一人で揺れてみようかしら
が、いいですかね。ちょっと細かい言葉の入れ方、意外に難しいですよね。左ページの下から2段目。左側のページの下から2段目、1番。日暮れはいつも寂しいと小さな、このね、棒線伸ばすところがあると結構難しいですよね。言葉がちょっと足りなくて、しーと小さな肩をって入りますね。で、また2番が入れ方が違って、誰でもみんな一人ぼっち誰かっていう感じです。ちょっと何回か練習して慣れましょう。じゃあ1番の歌詞で日暮れから言ってみますね。1、2、3、4。日暮れはいつも寂しいと小さな肩を震わせた。はい、じゃあ2番の歌詞で誰でもみんな同じとこです。1、2、3。はい。誰でもみんな一人ぼっち誰か愛していたいのとですね。棒がちょっと早く出る。一人ぼっちですね。そこのタイミングをうまく掴んでみましょう。あとじゃあ3番の歌詞いきますね。3番はだいたい1番と同じノリで、じゃあまだ壊れずにから1、2、3、4。まだ壊れずにあるのなら君の面影抱きしめて。だいたいいいですね。もう一回歌ってみましょうか、最初から。じゃあちょっと前奏長いのでカットして「君は覚えて」いきなり歌からいきますね。1、2、3。はい。君は覚えているかしらあの白いブランコ風に吹かれて二人で揺れたあの白いブランコ日暮れはいつも寂しいと
最後のブランコの前は結構しっかり息を吸いましょう。だから給付はないんですけど、白いきっちり3拍まで伸ばさなくていいので少し切ってブランコが十分伸ばせるように息をしっかり取りましょうね。で、じゃあちょっとハモリがせっかくついてるので、まずみんなで1回下のパート練習してみましょう。で後でハモリ得意な方にちょっと下に歌ってもらって、ちょっとハモってみたいと思います。じゃあすいません、下のパート弾いてもらっていいですか。単音で、2つに分かれているところから「日暮れはいつも寂しいと」からいきますね。1、2、3、4。日暮れはいつも寂しいと小さな肩を震わせた君に口づけした時に優しく揺れた白いブランコ。ほとんど3度なんでそんなに難しくないと思いますけど、そのあれですね、ちょっと音符が書いてなくてっていうところちょっと、もう一回言うと右側のページの「君に口づけした時に」そこはそのまま「と」ファの音のままで「時に」で2番はその前に、ファの音もう1個入れますね。冷たい頬を寄せた時にと、その前の音と同じ音で「時にファファファ」とちょっと書き加えておいてください。3番でいくと「一人で揺れてみようかしら」と同じ音で動かさずにいきますね。もう一回いきましょうか、下のパート。じゃあ左のページ下から2段目から、2番の歌詞でいきましょう。誰でもですね。1、2、3、4。誰でもみんな一人ぼっち誰かを愛していたいのも冷たい頬を寄せた時に静かに揺れた白いブランコで、じゃあ3番でいきます。まだ壊れずにですね。1、2、3、4。まだ壊れずにあるのなら君の面影抱きしめて一人で揺れてみようかしら遠いあの日の白い息吸ってブランコですね。上の人がずっと伸ばしてる間下の人が動かします音をなので上の人先に切れちゃうと下の人だけせっかく頑張って音程上げても下の音ばっかりになっちゃうので上の人も頑張りましょう。じゃあもう1回だけぶつけて、じゃあハモリ慣れてる方ぜひ下やってみてください。あともう一つ上から3段目で白いブランコそこ、歌詞は書いてないんですけどちっちゃな音でパッパッパッパーってやりますよね。そこもじゃあ下でハモる方ちょっとそこブランコって入れてみてください。じゃあ私も下で言って大丈夫ですかね。じゃあ上担当する方お任せしますので、じゃあ通しますね。お願いします。
今日はこれでこのぐらいにしておきたいと思います。はい、では2曲目は続けていきますね。カントーネのジンガラ涙の定めという曲ですが、これタイトルがジンガラってジプシーの女という意味なんですよね。だから全然涙の定め、日本語のタイトルがまた違ってちょっと歌詞の意味を汲み取ったタイトルになってるんですけど、イタリア語の元のタイトルはジンガラ、ジプシーの女という意味です。で、1969年のサンレモ音楽祭の優勝曲で、このジプシーの女って占いをしますよね。手相を占ったりするんですけども、その恋の行く末を僕の恋の行く末を占ってくださいっていう内容なんです。ちょっとじゃあ歌詞の意味読んでみます。この手を取ってジプシーの女、どうか私に教えてください。どのような運命が待っているのか、私の恋人について話してください。私は恐れない。なぜならもはや彼女は私のものではないことを知っているからです。ジプシーよ、私の目を見てください。彼女の金色の髪が見えるでしょう。もしも愛の行く末が変わるなら言ってください。あなたはそれを言わなければならない。それがあなたの役目です。でも、もしも彼女を失うと手相に書かれているのならば、雪が太陽に溶けるように愛は溶けてなくなってしまうでしょう。この手を取ってジプシー、どうか読み取ってどんな運命が来るのかを。彼女が私を愛していると言って、私に希望を与えて、このことだけが今や私には大切なのです。という内容で、はい、じゃあちょっと一回歌ってみますね。皆教えてよ
という感じで、はい、で一応イタリア語の歌詞最初からついてるんですけど、ちょっといろいろ今日他のナポリの曲も難しいのでちょっと半分にしましょう。1回日本語で歌ってで途中から戻って、その仮名が振ってあるところですね、そこをイタリア語で挑戦してみたいと思います。はい、じゃあちょっとまずは日本語のところいきたいと思います。最初ねピアノがジャンってそこないんですよね、歌だけになるのでひるまないでしっかり歌ってください。じゃあお願いします。細かい音とかねちょっと難しいですよね。で、8分音符と3連符と16分音符がこう混在する感じなので、その違いをこうねしっかり取っていきたいと思うんですけど、最初は8分音符ですね。じゃん。この手を見てと割とこうカクカクと四角い感じなんですけど、次ジンガラっていう言葉が音符で3連符になってますよね。で音符で言うと本当に3等分でタンタンタンなんですけど、ジンガラっていうとすごくイタリア語が死んじゃうんですよね。でイタリア語を普通に発音するとジンガラなのでその言葉のリズムに合わせて几帳面に音符に合わさなくて自然にジンガラちょっと最初が長い感じかな。でタンダランっていう感じで歌ってもらえばいいと思います。でその後のところはこう3連符な感じでタタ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 タで16分ですよね。恋の定め滑舌しっかりして恋の定め占ってよ隠さずまた3連符で隠さず皆教えてよまた8分音符怖くないのジンガラ3連符私は知りたいの辛い定めいつの日まで私に続くのか、難しいのがタラララララのその16分ですかね。ただ後がこう早く入れないからといって早めに入っちゃうのは NG なので1拍目はしっかり休んでください。恋のでちゃんと入ってからしっかりしゃべる。恋の定め占っ
こ練習しましょうか。ゆっくりめで、恋の定め、まずその音をしっかりとりましょう。じゃあそんなに弾いてもらっていいですか。ピアノでしっかりと弾いてもらうので、恋の定め、占ってよ。そうそう、今もちょっと何人かフライングしましたが、休みをしっかりとって、占ってよ。もう一回いきますね。一拍分しっかり休んで、恋の定め、占ってよ。だいぶこう声が合ってきましたね。で、その下のダンスといって、左側のページの下から2段目、同じ辛い定めありますよね。じゃあそこ行きますね。辛い定め、いつの日まで私に続くのか。その16部がいけたら、あとまた右ページの愛しているあなたをなくすの、この16部もいけるはずなので、ここも早取りしないで、1拍目しっかり休んで、なくすのなら私は死ぬだけで、新しいメロディー、もうほんとそこの4小節だけで、またこの手を見てなので、ここ練習する場所ってすごく少ないですね。じゃあもう一回行ってみましょうか。ちょっとテンポを落としてゆっくりめでいきます。じゃあ最初から弾いてもらいますね。大丈夫ですかね。で、最初に戻らずに半分いきますね。で、これから歌う部分っていうのがさっきの訳をしたマセスクリットってこう書くっていうことなんですけど、でもでラペールデロ、彼女を失う、ペルデロって失うっていうふうに手相にこうスクリット書かれているのならば、コメネーベって雪なんですよね。ネーベアルソーレはよく皆さんご存知ですけど、太陽に当たった雪のように、シショリエラは溶ける、ウナモーレ、私の愛はもう溶けてなくなってしまう。
ここちょっと細かいですよね。コメデベアルソーレってこの4つの16分に入れなくちゃいけないので、コメデベアルソーレシショリラウナモーレでプレンディクエスタマーノ、プレンディクエスタマーノっていうのがもうこの曲のテーマなんですけど、プレンディって取るで、マーノってよく出てくる、オペラとかによく出てくるんですけども、手ですね。クエスタマーノ、この手を取ってで手相を見て、でジンガラジクシの女よ、レッジは読むとかですね。レッジプーレどうかお願いします。ケデスティーノっていうのが、運命、アブロが、私が持っている、どんな運命を持っているか読んでください。ディンミケミアーマ、彼女が私を愛していると言ってください。希望ですよね。ディンミは言う、僕に言ってください。ディンミってこうちょっと韻を踏んでる感じなんですけど、ダンミは与えてください。ラスペランツァっていうのが希望。ダンミラスペランツァ、僕に希望を与えてください。ソーロクエスト、これだけがコンタっていうのは、カウントするみたいな、数えるという意味もあるんですけど、私にとって大切であるとか意味がある。コンタオルマイ、今やヘルメ、僕にとってこのことだけが大事なんですっていうところを今から歌いますね。じゃあマーセスクリット系、じゃあちょっと下に金も振ってあるのでゆっくりいってみたいと思います。じゃあ1、2、3、4、マーセスクリット系ラペルデロ読み方が確認してきましたよね。これも最初マーセスクリット系のところがタタタン3連符でスクリット系って載ってるんですけど、それもやっぱり全部均等にスクリット系って載っちゃうとすごいやぼったいので、スクリット系っていう言葉が生きるようにマーセスクリット系ラペルデロっていう、必ずしもこう3連符にこうがんじがらめにならなくても自由に喋ってみてください。次もコメネベアル、そこも16分に確実に載せようとすると大変なので、コメネベアルソーレ、コメネベアルソーレ、太陽に当たった雪のようにコメネベアルソーレっていう言葉がその中に一応入ればいいので、あんまりこう固く考えないで、コメネベアルソーレシショレラウナモーレ、この大きな枠の中で言葉入れていく感じで考えてもらうといいかなと思います。もう一回じゃあマーセスクリット系からいきますね。1、2、3、4、マーセスクリット系ラペルデロコメネベルソーレシショリラウナモーレ、ちょっとストップしますね。ここやっぱりどうしても言葉が余りがちですよね。コメネベル少なくともそれだけは合わせましょう。やっぱりどっかここは合わせるっていうところは作っとかないと伸び伸びになっちゃうので、
コメネベルそれが3拍に来るように、それまでにコメネベアルは入れればいい感じで、コメネベルソレシショリラウナモレ、このソレをはめる練習ですね。もう一回じゃあマーセスクリット系からいきます。1、2、3、4、マーセスクリット系ラフェルデロコメネベルソレシショリラウナモレPrendi questo mano digna leggi pure che destino avrò dimmi che mi ama dammi la speranza solo questo conta ormai per me Solo questo conta ormai per me. じゃあまたこの曲は次回もありますので、次回も少しやることにしますけど、ちょっと休憩にしましょう。美しいなほいさよならさよなら優しい街並み忘れられない青き空
語でなんとなく歌えてるので、まあ、ダブルフラットでもこう聞いて覚えていただければと思うんですけど、じゃあ、まあ、イタリア語の方もメロディーの方も一緒にちょっと何回かやりたいので、ちょっとイタリア語の方だけ言ってみたいと思います。じゃあもう一回、もう曲が入るところですね。1、2、3、アッディーオから言ってみたいと思います。1、2、3、アッディーオ、ミアベラナポリ、アッディーオ、アッディーオ、ラtua soave immagine, chi mai sulla paura, nel cielo azzurro fulgido, la placida Maria, qual cuore non nebbia, non mea di volontà. In terra Laura fa bella d'amore, del sola al mio dolore, io sognerò. Addio mia bella d'amore, addio, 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 fare memoria del tempo che passò. はい、もう一回、じゃあ今度皆さんだけで言ってみてください。じゃあまた私、1、2、3で入りますね。1、2、3、あり。ここで止めますね。ちょっとポイント 3箇所ぐらい見つかったんですけど、母音が2つ重なってるミアとか、あとアッディオーモとかな、アッディオミアベラミア、ここを素早く言わないと次の言葉にちょっと遅れていくんですね。アッディオミアベになっちゃうので、ミア16分音符ですよね。結構細かいので。Addio mia bella Napoli、 ミアって早く言ってベに乗り遅れないように、次Addio Addio ラトゥはまあ音符の長さがあるのでゆっくりですけど、ラトゥはソアベイマジで、まあソアベイとかですかね。そこも短い16分音符にソアーベのベとイマージネのイを一緒に乗せるので、ちょっとしっかりこうソアーベイマージネって次のマに乗り遅れないように、ラトゥアソアーベイマージネベイってイを早く言う感じで、ベイマージネ、あとはいいかな。あとアディオがD2 つですよね。だけどアディオってちょっとこうペタンとした感じの発音になってるので、アディオさようならですね。で前にもこう説明したことあると思うんですけど、ディオって神様で、神様のもとでまた会いましょうっていうさよならなんですね。だからもう本当に生きてるうちは会えないっていうぐらいの深刻なさよなら。アディオ、神様のもとで死んだら会いましょうって。前にアリベデルチローマってありましたよね。あれもさよならなんですけど、あれはアリベデル、もう一回また会いましょうなんで、それは生きてるうちに会えるっていう軽いさよならですね。で、少しそこの感情も込めてアディオ詰まる感じを出してみてください。じゃあもう一回いきます。1、
123で入りますね。123アディオミアベラナポリアディオアディオラズソアゲイマジネキマイソダポクラアディオやっぱりちょっとまだアディオちょっとD が早いのかなアディオアディオちょっと D を詰まらせてちょっとためて D アディオですね。で何回も後で出てくるので一応そこは飛ばしてじゃあ2回目のデルチェラズロからいきましょう。そこもじゃあ123デルチェで入るんですね。その最初の音だけこの音から123デルチェラズロ歌いにくいですね。じゃあ、インテラテライラウラのとこもう一回一緒に行きましょう。1、2、3インテラテライラウラファベラモダモレテソラアルミオドロレ
ょっと練習したいところなんですが、この曲2曲目で今日で最後になるので、一回じゃあお立ちになってください。で、立ってじゃあ思いっきり声出して終わりにしたいと思います。じゃあ日本語歌ってそのまま感想も入れてイタリア語で最後までいきたいと思います。お願いします。これでおしまいにしたいと思います。今年もよろしくお願いします。